まあね、今回はまた関水がほら会社休みだったんで、ね、ちょうどさ予定が入ってなかったから、あ、いや久々にね、ちょっとさ小旅行でも行こうかなって計画したらさ、なんか買った土地のね、あの立ち会いがどうしてもその日じゃなきゃダメだとかいうことになって、突然立ち会いになってさ、午前中ね帰りに仕事してて、でそれでじゃあ午後から出かけようなんてさ、準備して出かけようと思ったら、いきなりなんだ、物件ね、まああるうちの部署でさ、に適する物件があるからっていうんで見てくれって言われて、でちょっと今週ずっと詰まってるから、まあ、しょうがないなって、でそこで見に行ったらさ気に入っちゃって、でとりあえず申し込みしたりさ、なんだかで、で丸一日潰れちゃってさ、で結局旅行行けなくなっちゃって、でまあね、まあ結局、まあ、昨日はちょっとね飲みさせてもらったんだけど、その時にね思ったんだけど、どっちをに判断するかでさ物事って全部変わってくるよな。でさ、ひょっとしたらさ、じゃあ休み明けのね、じゃあ木曜日の方が暇で、暇っていうか今日だよな、暇でさ、じゃあ明後日見に行きますよって言ったら、ひょっとしたらさ別の人に借りちゃってるかもしれないよね。でそう考えるとさ、やっぱね判断を早くねした方がいいなと思ったから、まあ逆にさ、まあ旅行はいつも行けるからって言って、まあ、そう言っていつもね行けないんだけど、そう言って判断していくじゃん。でね、その判断ってね、何でもそうだけど、毎日なんだよな。で毎日こういろんな判断するんだけど、その判断がさ、なんか間違えると、要するに結果がさダメになるよな。で結果がダメになると、要するにさまた違う判断してさ、間違えた方向に行っちゃうね。さ俺ね、ずっとこう積み重ねていくね、判断が要するに自分のさ行動になるわけだな。でその行動ってさ何でできてるかっていうと、自己判断だろ。でその自己判断っていうのはなんかさ、よく見てると失敗してる人とさ成功してる人ってはっきりそこが分かるよねってこと。でそれね、なんか分かってたことはね、人間ってさね、周波数が違うんだなと思ってるわけで、例えば僕ら子供の頃さ、なんかね、不良の町に住んだから、大体ほとんどの人は不良になっちゃうんだよな。まあ、いけない原稿書いてるから場所分かっちゃうけど、ね、ね、なんかそこそこ不良のやつがいるんだよ。そこにいるとさ、なんか不良のチャンネルになるよね。そうさ、そこにいてさ、学校出ても、まあ、そこそこなんか延長線でさ、なんか人生ちょっと変でくるな人生を送る人いっぱいいるんだよね。でそれがさ、だんだんさこう物事の考え方変わってくるよね。そうさ、チャンネルが変わってくるんですよ。でね、人ってやっぱそのチャンネルが大事でね。で例えば今は、ね、会社経営しててさ、まあいろんな企業をやってるよね。で企業をしてるっていうとさ、企業をする、ね、企業家のチャンネルとかあるわけでさ、ところがチャンネルがさ全く違うのに、なんかそれになりきってるやついるわけじゃん、ね、だけどチャンネル合わないから周りのやつと全然話が合わなかったりするよね。で会議やっててもそうなんだよな。要するに、あ、ちょっとこいつチャンネル狂ってんなと思った時にちょっとこうね周波数変える努力はするんだけども、変わんないやつもいるわけ。そうすると、あ、この人ちょっと違うなと思うじゃん。でそれがね、なんかほら世の中ではさ、なんていうかな、なんか差別だとかさ、ね、なんかそういうふうに感じちゃう人いるんだけども、実はさチャンネル変えない限りは変わらないんだよな。であと例えば今世の中でね、この間もちょっと、今いろんなところで問題になっててさ、生活保護を受けてね、生活してた人いるよね。でちゃんとした人もね、確かにそういう必要な人もいるかもしれないけども、そっちが得だっつって、ね、職業的に生活保護を受けてる人いるわけでね。それさ確かに楽だよな。でもさ、その人たちのチャンネルと僕たちのチャンネル全く違うわけじゃん。だからこの人たちと話してても全くなんていうかな、チャンネルが合わないよな。で例えば新入社員で僕たち入ってくるね。で入ってきた時に会社の中でさいろいろこう仕事するね。僕最初にさ良かったのは学生時代に勤務してるだろ。でその時にさ、当たり前だけどさ、仕事が暇だと僕のリスクだよな。なんていうかと社員にこうね給料払わなきゃいけないわけだろ。そうさ、仕事取ってこないと俺が苦しいわけじゃん。で取ってくると、じゃあ逆に言うとある一定のねコストを超えると利益になるよな。と利益に出ると今度この利益をさまたみんなで分配するわけじゃん。と楽しいよね。で利益が出ないと楽しくないわけじゃん。でそれを要するにさ、ボケたやつはさ利益が出なくてもなんかさ一人前のこと言っちゃってるやついるわけ。それじゃダメなわけ。
ね、じゃそうするとなんかそこの部分の生き方があったから、まあ、たまたま、ね、あのサラリーマンで、ね、前職の会社、まあ、14年もいたけども、あの多分経営者のチャンネルが植えついちゃったんだな、周波数が違うわけだから、あのね、あの周りで働いてる人たちがさ、こういろんなことやってるんだけど、一緒にまあ働いてるんだよ、もちろん。で、仲もいいんだよ。だけどさ、ちょっと違うなと思ってるところがあるわけ。それ何が違うかっていうと、考え方違うよね、この人たちって思うわけ。で、それは何かって言ったら、あのさ、あの、こいつ言っても無駄だよ、それっていうことを延々と言ってるんだよな。でさ、改善しないだろう。で、改善しないから、どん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 さ、また、あの、くだらないことばっかり言うわけじゃん。で、くだらないこと言ったからといって、周り直らないでしょって僕は思うわけ。だったら周り直すために自分たちがね、何かするしかないじゃんっていうのは僕たちの考え方だろうとかさ、そうやってグズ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 で、この人のね、言ってることを改善されたとしてもまた違うことをさ、グズグズ言うだろう。この人たちは貧乏人のチャンネルだ。要するに生活は一向に向上されない人たちのチャンネルの人、ね、だから、僕は大事なことは、ね、物事生きていく中でね、大事なことは自分の考え方をどんどん変えていかなきゃダメだってことね。で、成長は体だけじゃないんだ、ね、やっぱりあの精神の成長っていうのは必要だよな。で、その精神の成長ができない人っていいじゃん。まだ未だにさ、いい年こと子供みたいな人、ね、僕も子供みたいなとこあるよ。あの、ね、ちょっとしたことでさ、夢中になっていろんなことやってね、怒られたりもするけれども、でもさ、そこの子供とね、精神力の子供とまた違うから、ね、幼稚な人っているわけで、この幼稚な人ってさ、いろんなことを考えていろんなこと言うけども、幼稚のとこから、ね、抜け出さないとずっと幼稚なわけだろ。でね、幼稚な人ほど残念だけど、要するに後でさ、惨めな思いするだけじゃんと思うわけ。だから僕はいろんなことを考えてね、あの行動するときに重要なのはね、少しね、チャンネルいじなきゃダメだなっていう人に対しては、ね、こうしたらいいんじゃないのとか、明日はいいんじゃないのとか言うんだよね。でさ、すぐに変わらないけど、人って面白いけどね、何年かするとね、ちゃんと変わってくるようになるんだ。で、そうするとね、例えば、なんていうかな、俺なんかもね、若い頃さ、ね、あの全く不動産なんか興味ない時にね、あの家買ったよね。で、ね、この会社、じゃ前の会社入った時に、入社してすぐさ、6ヶ月で家買ったんですよ。で、その時にね、家を持つっていうことに対して、要するに、たまたま不動産に入ったから、頭の回路がさ、不動産屋さんの回路から、ね、なんかさ、物を所有するってものが、要するに車からさ、とかオートバイから、ね、家に変わっちゃったわけ。で、家に変わった時に、ね、この住宅の払えるかなとか、ね、払えなかったらどうしようかな思うわけだよな。でさ、ずっとそれを思い続けるんだけど、よく考えたら、ね、賃貸に住んでても、家賃払えなくなったら、同じ結果だよね。だったら、ね、家賃と同じ金額の住宅買った方が得だよねって思ったから住宅買ったわけ、ね、で住宅買ってさ、住んでて、で住んでるうちにさ、ね、どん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 元金が減ってくだろう。そうすると、あ、これさ、住宅を持った方が得だよな思ったわけ。そこで今度はさ、頭の感覚が変わってくるよね。そうさ、感覚が変わってくるとね、僕はほら、どっちかというと研究熱心だから、ね、国語はさ、大したことないけどね、数学はさ、学年で常に上の方にいたからね、なんかね、計算好きなんだよ。で、それで、ね、いろんな計算式考えてね、昔の、ポケットコンピューターでさ、計算した結果、あ、この範囲が、ね、買った方がいい、ね、範囲と、ね、買わない方がいい範囲の、ね、基準だと思ったわけ。それは家賃だ。家賃から逆算した形のもので不動産を買うことが得だよなって思ったわけ。で、そこからだんだんさ、今度思考回路がね、不動産投資に向いていくわけだよな。で、それは何かあったら、住宅を買ったから不動産のね、投資 に頭がいったわけだよな。で、チャンネルが変わってきたわけで、それはね、仕事をする中でもすごく重要な形になったよねって思うわけだからね。人はね、なんかさ、何でもそうだけど、非難する人いるな。僕は住宅買った時にいろんな非難するやつするわけ。お前そんな買ったってさ、まもなく富士山爆発するんだぜいう母がいてさ、いまだに爆発してないでしょっていう、だそういう人たちがいっぱい世の中にいるんだけど、この人たちのチャンネルに合わせちゃダメだってこと、わかる？だからそういうね、まあ、テレビでもラジオでも今ね、いろんなこと言う人いるけども、そこのチャンネルに合わせると絶対しくじる。なんでかったら、この人たちのはわざとそういうね、周波数を流してるから。だから僕はテレビとかね、見てても、情報番組見てもね、あ、こういう意図で言ってるんだな思っちゃうわけだから、あ、なるほどな、じゃあ世の中こう思うかな、わかるわけだから、ね、まずね、ね、うちの社員の人たち、いろんな人いるけども、ね、まずさ、自分のチャンネルどこにあるんですかってことを
ね、要するに自分の生き方はどういう生き方したいんですかっていうことをまず考えていかないと、なんかさだらだらと毎日ね朝来てね、あの仕事してね、帰りにちょっといっぱい飲んでみたいなこともね楽しいかもしれないけど、それね、そのチャンネルでのままでいくとね、あの成功しないよ。うん、まあ、ぜひね頭のチャンネル変えるようにしてください。ね、お願いします。以上。